桜の学校。はい、どうも皆さん、こんばんは。あの日の少年です。ってことで、今回やっていきますゲームはですね、桜の学校っていうゲームなんだけど、まあ、この学校ね、どうやら桜の学校らしいです。はい、やっていきましょう。どんなゲームかは知らないです。はい、とりあえず桜が舞う学校だと思うので、行きましょう。時計があります。12時9分ぐらい。はい。チャイム終わり。もう昼休みかな？まあ、昼ご飯の時間かな？ああ、なるほど。紙芝居的なあれなのかな？これ先生だよね、多分。はいはい。あ、なんか女の子が黒板で遊んだりしてる。ああ、Y イコールとかなんか数学の授業。懐かしいなーって。こう、物思いにふけて。あ、この子主人公っぽいなー。なんか桜ちゃんみたいな顔してるよね、なんか。髪型がさ。はい。ごめん、めちゃくちゃ適当に実況してるわ。ちょっと気合い入れ直すよ。はい、ということで始まりました。はい。ってことで、こういう、あ、なるほど、横スクロールアクションなんですね。ってことでね、このゲームちょっと設定からいじくりまして、3回やって3回落ちちゃったから、結構重いんだと思う、このゲーム。で、もしかしたらなんか、こう、めっちゃ重く見えるかもしれないから、みんな心してみてくれ。はい。ってことで、これ横スクロールアクションなんて、女の子の顔はね、のっぺらぼうです。皆さん。見てください、この、のっぺらぼうです。はい。2回言いました。これ何？探索ゲーとかだったりするのかな？とりあえず、この、夜の学校？多分ね、ムービーを見るに、女の子が多分授業中に寝ちゃって、誰も、友達いないから誰も起こさないでもう夜になっちゃったみたいな、地獄みたいな、地獄みたいな始まり方なんだけど、はいはい。なんかあるぞ。ジャンプとかできる？ジャンプできますね。ってことはこれジャンプで移動していくパターンか。オッケーオッケー。なるほど。まあ、操作はそんなに難しくないな。これシフトとかで走ったりする？いや、走るとかはなさそうだよね。走るあるな。困ったな。俺走るあるゲームめちゃくちゃ苦手なんだよ。はい。いけるかな。まあ、やるしかないか。やるっきゃない。やるっきゃないの精神。これは？ここ通れないな。これしゃがむだな。おい、しゃがめねえか。おい、お前、なんとかしゃがんでくんねえかな。あ、皆さん、やっとしゃがみました。この女がやっと俺の言うことを聞いてくれたみたい。ありがとう。はいはい、しゃがんだりして、いろいろするんだね。しかし、難しいな。これ、なんかあるぞ。なんかある。なんかあるぞ。みんな。これなんだ？変な音楽が流れてます。これ、なんだろう、本当に。調べてみても、人体模型か。いいで、人体模型。はい。あー、なんか、髪に花飾りのついた人体模型がありますね。おお、何？なんだよ。うわ、花びらが、一瞬にして、もう一回調べると。うわ！お腹に、包丁、ナイフが刺さってんな。なんで？俺じゃないぞ。俺包丁持ってなかったもんな。なんだ、これは。ちょっとよくわからないですね。ちょっと世界観がまだ桜の学校ってこういう意味だとしたら地獄なんだけど。そんな地獄な意味なことある？とりあえず行くしかないですね。行きましょう。ダッシュ、ダッシュ。お前のダッシュってそんなもんか。もっと全力出せ、女子高生。まあ、階段があります。これ階段行った方がいいかな。こっち行けなさそうだね。じゃあ階段行きましょう。はい。階段を。うわわわ、点滅。電気が点滅しています。点滅しております。はい。そのまま一回行くのもいいけど。なんか探索できる場所は探索していきたいよな。はい。あー、なんか教室はなんもなさそうだね。おっ！やっべやっべ。やっべーの見ちゃったよ。おい、大丈夫かこれ。まっすぐ行っちゃって大丈夫か。一応、目線とか変えられないのこれ。まっすぐ見たいんだけど。絶対出てくるだろ。え？大丈夫か？ここ入っちゃって大丈夫？一旦入ってみ。はい。なんか荒れてる。あ、ここ美術室。おぉ、びっくりした。やめて。おいおい、誰か。ちょっと待って。俺じゃねえよな。めちゃくちゃ似てるんだけど、俺に。まさかな。だとしたら、桜って、え、桜って何？新しい人生始めようみたいな、そんな意味とかじゃねえよな。これ同級生のことやな、さすがに。私自身ってことはないよな。
出ましょう、一旦。うわぁ、怖いです。怖いです。非常に怖いです。あ、綺麗。綺麗だけど、これ桜なのか。なんか紅葉、秋の紅葉にも見えなくもないんだけど。はい。うわぁ！やべ。申し訳ない。びっくりしたと同時に俺変なボタンを押してなんか一時停止みたいになっちゃったわ。なんかいたよね、ここに。はい。こういう雰囲気系のホラー。なんだなんだ。とりあえずこっちまで来たよ。こっちまで来て、ここか。この流れだとこっちだな。うわぁ、ちょっと待って、影があるの怖いなぁ。こう、ダッシュ。駆け足ダッシュ。していい？よく聞いたら音みたいになってんな。なってるよね、みんな。うわぁ、いるんだよね、そこに。ちょっと待って、見られちゃまずいんじゃないか。あいつなんだ？とりあえず、ちょっとダメだな。あいつに見つかったらダメ。ちょっと試しに見つかってみるか。何ですか？ん？何？なんだ？見られてまずいことはなさそうだな、でも。ただ見られただけか。おい、見られただけだったら俺怖くないぞ、別に。舐められたもんだな。おっと、いるな。いや、でも、追ってこないんだろ、別に。だったらこっちのもんだぞ。はい！これ、見られたらダメなんだ、完全に。ちょっと待って、俺完全にさ、ちょっとなんだよ！しゃがみながら行けばバレないんじゃね？ねえ、そうだよね。おい、穴見つけたぞ、このゲームの。完璧だ。絶対にバレない自信がある。しかし、この化け物怖えな。こっち入ってみる。これなんだ？ここら辺何？うえぇー！ひどい。トイレが空いています。ここは入れない、別に。おい。頑張れ頑張れ頑張れ頑張ってトイレ入るんだ。入れないっす。こっちは一旦トイレ済ませられない。みんなにサービス賃をしたかったんだけど無理そうですね。ちょっと出ますか、したら。これ1階に来ちゃったし、なんか見えたな、今。女が見えたな。女だよな、今の。ダッシュで。目線変えるのちょっと変えたいよな、絶対に。ん？なんだ？あ、これ別の女の子でしょ。どうした？なんかあったか？俺が話聞いたぞ。ん？何もできないぞ、別に。これ、あー、これあれか。なんかアイテム必要とかだったりするのか？ひょっとしたら。だとしたら、どうすればいいんだ？なんかある、ここら辺にあったりするアイテム。探せ、探せ。あ、なんかある。ピックアップ。はい。あ、ありました。もうすぐ見つけましたね。秒で見つけました。このアイテムの花びらを彼女に渡して、私は幸せになるの。彼女と共に。はい。これで渡します。はい。センキュー。泣きながらセンキュー言ってる。え？ちょっと待って、成仏しちゃったよ。死人だったのかよ、あれ。おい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 。なんだなんだなんだ。よう分かるぞ。おお、やっぱりやばい。それ、ちょっと待って、それはないよ。それはない、それはずるいよ。え、来たよね。はい、ダッシュダッシュ。ダッシュダッシュ。ダッシュダッシュ。ちょ、目線変えてあげようかな。はい。はい、ダッシュダッシュ。ダッシュダッシュ。ダッシュ、ゴッシュ、ゴーダッシュ。え？おい、あと一歩だったよ。はい、ここもダッシュダッシュ。ダッシュダッシュ。ダッシュダッシュダッシュ。目線変えられたりしないの？目線変えてね、余裕ぶっこいてあげたいのにな。しかし、逃げさせてもらうぜ、ここはよ。あ、またアニメーションだ。あ、先生だよな、これ、多分。そっか、あの写真立て。あの花びらあげた子、親友とかだったりするんじゃないの？あ、首の跡ってことは自殺した。あの学校、え？ええー、何その終わり方。
やだ。